すごいのがやってきました。めちゃくちゃ大きい。わーお、すごい。すごいすごいすごい。こんな余裕で持ち上がっちゃうんだ。皆さんこんにちは、さおりです。はい、これからかぼちゃの第2回目の収穫が始まります。うちは今年3ヘクタールかぼちゃを栽培したんですけども、今回は近所のお友達の農家さんと協力して合計でね7ヘクタールのかぼちゃを収穫していきます。前回の動画でだいたい4ヘクタールくらいかぼちゃの収穫が終わったので、今回は残りの3ヘクタールを収穫しきりたいと思います。はい、ということでこちらじゃん、かぼちゃの収穫機購入しました。全長約 7.4 メートル。こちらの機械は北海道限定で販売しているそうです。この収穫機はまずかぼちゃを拾い上げることから始まります。先端には回転刃がついていて、進みながら邪魔になるつるをきれいにカットしてくれます。その先には柔らかいパドルがついていて、かぼちゃを傷つけることなく優しく拾い上げてくれます。さらにその先のラバーがかぼちゃを包み込み、収穫機の後方にある選果部分へ運んでくれます。収穫機に乗ってみました。ここからかぼちゃが出てくるので、一緒にね出てきたつるとかを全部捨ててかぼちゃは流すっていう感じになるみたいです。楽しみ。本当は後ろにハーフコンテナを設置して自動に入っていくという仕組みなんですが、今回はフレコンパックで収穫を行っているので、ここにパックを設置します。以前かぼちゃの収穫の動画で小豆をね収穫する、スレッシャーを鍛冶職人が改造して収穫機を作りましたっていうのを動画にしたんですけども、さらに追加でこの収穫機を購入しました。この収穫機は最近値下げされた中古品なんですけど、お友達の農家と共同で購入しました。前にも何かの動画でお話ししたんですけど、うちはスタート時点からとんでもない額の借金があって、設備投資にはかなり慎重になっています。なので基本的に機械を導入するときは1年以内に回収できるものしか購入しないようにしています。今回の場合、この機械の値段は280万円くらいでした。それをお友達と共同で出し合うので、半分の140万円になります。ちょっと生々しい話になりますが、うちのかぼちゃの栽培方法だと、1ヘクタールあたり低く見積もって250万円くらいの売り上げになります。そこから25% くらいが肥料とかの経費として引かれるので、1ヘクタールで残る金額は180万円くらいです。そして来年はかぼちゃの栽培面積を4ヘクタール増やして全部で7ヘクタール栽培する予定なので、一応1年で回収は十分にできるかなという感じです。前回多い時で20人くらい集まって手作りの収穫機とトレーラー合計3台で収穫を行ったんですが、今回はどこの農家さんもじゃがいも収穫などが始まってあまり人数が多くないので、新しい収穫機とジョンディアに長いトレーラーを取り付けて2台で作業を行います。はい、畑にやってきました。まずね、私たちの畑が残り 0.7 ヘクタールくらいなので、そこをね先に終わらせてからお友達の畑に移動したいと思います。まず最初にこんな感じでこうつるとね雑草ですごいことになってるので、それをディスクモアという機械でこう全部刈り取ってそれから始めます。ディスクモアは円盤状の刃が高速で回転し、草を切り倒していく仕組みです。草
が残ったままだと実が隠れて見つけにくいので、草を刈ることで足元を見やすくして収穫をスムーズにします。刈り終わったら、かぼちゃのつるを切って一列に集めていきます。収穫期のかぼちゃを拾い上げる部分の幅があまりないので、ある程度かぼちゃを置く場所を決めていく必要があります。並べたらいよいよ収穫期の出番です。パドル部分が優しくかぼちゃを拾い上げてくれます。実はかぼちゃの面積を増やす上で最もネックになるのが、収穫と箱詰めにとんでもなく時間がかかることなんです。箸から防除管理までは全然することなくて楽ちんなんですけど、収穫は去年までやっていた従来の方法だととても時間がかかるし、その分たくさん人も雇わないといけません。なのでいかに収穫を効率化させて、労力と人員と作業日数を減らせるか次第で、かぼちゃの面積を大きく増やせると思っています。この収穫機を導入することで人件費の削減だけではとても1年で回収することなんてできないんですけど、収益性の高いかぼちゃの面積を増やすことで回収しようという考えです。ちなみに数年前から農場の経理は私が担当しているんですけど、こういう効率化とか経営方針に関しては、鍛冶職人がめちゃくちゃ優秀なので、いろいろと革命してもらっています。うちの畑残り 0.7 ヘクタールほどだったんですけど、すべて終わりました。もう全部つるの残骸も粉々にしてしまったので、更地のような状態になっています。で、新しい収穫機を、実践してみたんですけど、使っていると問題点が出てきて、どうしてもね、つるが上がってきてしまうんですよね。できる限りね、こうつるを粉々にした状態でやってはいるんですけども、あまりうまくいっていません。まあ明日もっとうまくできたらいいかなというふうに思います。とりあえずね、うちの畑はこれで終了なので、これからね、全部収穫機だったりトラックだったりをお友達の畑に移動して、本日は終了したいと思います。お疲れ様でした。2日目はお友達の畑に移動しました。1日目はつるが残った状態で収穫機を走らしたため、つるが絡んで上まで登ってきてしまい、作業がとても大変でした。そこで今回はつるが登らないように先にチョッパーをかけました。かぼちゃを完全に土の上に置いて、収穫機で拾うために一列に並べていきました。大体調整が終わって収穫機のポテンシャルが見えてきました。昨日は収穫機のチームとトレーラーのチームそれぞれ5人ずつでやっていたんですけど、収穫機チームの方が 1.5 倍くらいの効率で進んでいきました。今日はトレーラーのチームに1人追加して、収穫機のチームには1人少ないんですけど、進み方はほとんど同じくらいかなというところです。ただ収穫機チーム側のかぼちゃの方がそもそもの収量が圧倒的に多いです。これは畑の地力が原因だと思います。収穫機側は片道で4パックできるのに対して、トレーラーチーム側は3パックもないくらいでした。人数とかの条件が同じ場合なら、多分収穫機の方が効率はいいのかなと思います。ただしいろいろと特性や欠点も見えてきました。かぼちゃを並べるとき、このようにチョッパーをかけて残渣を砕いた土の上に置けば、収穫機で拾ったときにつるが上がってきません。その結果、収穫機に誰も乗せず単独でかぼちゃを回収できます。どうせ収穫が終わった後、全面にチョッパーをかけて残渣を砕かないといけないので、収穫機を使う場合はその作業を
収穫と同時に終わらせていくという感じになります。欠点としてはパックが1つしか設置できず、効率がいい分すぐに満タンになるので積み下ろしが面倒というところです。これは来年までに鍛冶職人に何とかしてもらいたいと思ってます。最大の利点としてはトレーラーチームのようなかぼちゃを投げてキャッチするという動作がない分、収穫が安全にできるし、その分の労力も減ることです。総評としてこの収穫機を購入して良かったかどうかですが、大面積で栽培していてこの値段であれば今のところいいのかなといった感じです。ただ新品だと500万円以上するそうなので、それなら絶対にいらないです。300万円以下で同じくらいの面積で栽培しているお友達と半々で購入して収穫も共同でやっていくよっていう前提であれば、効率的にも労力的にもありだなと思いました。ここで皆さんにお知らせです。じゃん！本日からかぼちゃの販売を開始します。今回は栗将軍6玉入りのものを販売いたします。だいたいこのくらい、ちょうど両手に収まるくらいのサイズで、重さは 1.4 から6キロくらいになります。今回まずは自社ホームページの方で販売をさせていただきます。発送までね、少々お時間いただく場合もありますのでご了承いただければと思います。ぜひ気になった方は概要欄にホームページの URL 貼っておきますので、そちらからチェックしていただければと思います。よろしくお願いします。おはようございます。今朝の7時半です。前回無事に収穫作業が終わりまして、また選果作業に入ります。まだね、1回目収穫した時の、栗将軍の選果が終わっていないので、そこから始めていきます。以前ね、種芋を選別する時に使うコンベヤーを使用してたんですけども、ちょっとかぼちゃの重さに耐えきれなかったので機械を変えまして、これはお友達のところから持ってきたものになります。私も初めて見たんですけど、入り口が広くてこれは楽そう。今回もこの重量選果機を使用して行っていきます。この選果機もさっきお話した収穫機の内容と同じです。人件費だけではとても1年で回収することはできないです。ただし収益性の高い野菜の面積を増やせればその利益で十分回収できます。でもそうすると箱詰めが追いつかなくなってしまうので、選果機を導入して箱詰めの効率を爆上げすることで栽培面積を増やして増益させた結果、設備代を回収することができるはずです。ただ作物の収穫量は天候にも大きく左右されるので、今年から果樹職人が干ばつや猛暑に対抗するための栽培方法をいろいろ試したり勉強したりしています。すべてが計画通りいくとは思っていないので、いろんなことを考えてしっかり頭を使って営農していかないといけないんです。
はい、かぼちゃの選果作業2回目を一旦終了しました。というのも2回目収穫したものもまだ乾燥しきっていない状態なので、一旦ねここでストップして違う農作業に入ろうと思います。で、残りの選果作業については9月末を予定しています。なので9月末に第3回目の選果作業を行って、かぼちゃについては終了かなという感じです。なので、この前掘ったかぼちゃたちを今牛舎に移動してこう乾燥にかけている最中です。はい、動画の途中でもお知らせしたんですが、本日からかぼちゃの販売を行います。以前から YouTube のコメントや Instagram の方でかぼちゃの販売待ってますというコメントをたくさんいただいておりました。皆さん本当にありがとうございます。ちょっと今年は遅くなってしまったんですけど、いよいよ販売できるということで、はい、たくさん皆さんに美味しいかぼちゃを届けられたら嬉しいなと思っております。概要欄にホームページの URL を貼っておきますので、そちらからチェックしていただければと思います。ということで最後までご視聴いただきありがとうございました。バイバーイ。